はい、ということで、ボルト選手ですね。続きやっていきます。で、今29歳でここまで来ましたね。ちょうど9年目ぐらいかな。なんですけど、ついにね、1000盗塁達成しました。いや、これはマジでおめでたい。で、安打数も2000安打いきましたね。ここはほぼ自走者です。ここら辺はマジでつらかった。お、いいね。こんな変なさ、テニス打ちみたいなさ、打ち方覚えたんだけど、ボルト。今のやつ結構たまにやるよね。テニス打ち、見てください、テニス打ち。バットコントロール天才すぎるだろ。危ない。 大谷選手ですね。ちょっとやばい、遅すぎる。危ねえ、これでセーフはいかつい。えげつないぐらい遅いぞ。A lot of pitches don't throw over twice in a row, あ、so I think he was going on first movement, なんで、待って、これいけるんだよね、確か。ほら、見てください、見てください、見てください。ほら、いったでしょ。すごくない？今見た。小意識でフォアボールなんで、一応インプレーなんですよ。で、あれなぜか動かせるんだよね。すごいよね、普通に。早っ。いやー、勝ってるけど、ちょっと普通にどんどん1点取っとこう。お、やった、やったやった。オッケー、いい。おっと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 、なんだこいつ、なんだこいつ、頼む頼む頼む。おお、すげえ、見て、総算じゃねえ。賞賛を得てる。すごいすごい、何これ何これ。表彰された。これやばいぞ。これシーズン始まって以来の快挙だぞ。すごすぎるこのプレー。終わっちゃった。サードの守備の基本としてありえない、後ろに走るっていうね。後ろに走ってるからこれ。でも横になってるから、横に行ってるから。やば、これ入っちゃうんだ。ビビっただろうな、バッターも。やば、座って投げてるよ。ジャマイカ代表すぎるでしょ。ベリンジャー褒めてくれた、ほらベリンジャー。おい、何してんだよ。これはもうボルトセカンド行くしかないでしょ。さりげないけど無理か。え、トリプルプレイ食らっとるやん。なんで。自分でトリプルプレイめっちゃしたくてさ、サムネのあれにもしたのにさ、自分でトリプルプレイ食らっちゃってんのかよ。必殺テニス打ちでしょ。マジでテニス打ちかよ。これで待って、これなんでセガの頭脳プレイ、もしかして。まずセカンドか、すごい。これ待って、ちょっと解説誰かしてよ。あ、普通にワンバンだから、それそうだよね。最初そっか、セカンドに投げるのが一番確率高いのか。そう、これでトリプルプレイ食らっちゃったよとか言ってるけど、俺が暴走した、ボルトが暴走したのが悪いだけっていうね。あー、結構珍しいね。でもトリプルプレイ食らうのも珍しいよね、普通に。あ、どこ行った、どこ行った、どこ行った、ボルちゃん、ボルちゃん、ボルちゃん。待って待って待って、これトリプルプレイチャンスよ、トリプルプレイチャンスよ。すごいすごい、トリプルプレイよ、来るよ来るよ、来たよ、来た来た。頼む、全然無理。だから翔平大谷選手なんで、ちょっと回したいよね。 OKOKOK。 あー、来ました、大谷選手。これはちょっとホームスチールで突撃したいよ。 OK、 いいよ、余裕すぎる。 OK、 余裕、打たないでよ。 OK、 ちょっとここで行くしかねえな。オッケー、いいんじゃないの、いいんじゃないの、翔平大谷に。ガン無視された、ガン無視されたよ、大谷選手に。ちょっと見ようぜ。
大谷選手目線でいく、こうやって見てたらいきなり変なおじさんが走ってきて、こんな頑張ってんのに踏みつけられてるよボルト。ちょっとキャッチャーと大変なことになってる。この審判遅すぎるだろ。ギャッジャッチ1、2、3、4、4秒目。これはお前はボルトはボルトはアウト。打ち方やったあークイックアイけど球種が遅い。カーブか今。よしやってる。あ、これだ。待って。セーフやん。マジで。すごい。舐めすぎじゃね、ちょっと。最近バント多くない？何この取り方。すごいなんか遠回りなベアハンドで笑った。また来るぞこのなんか小賢しいの。あやってきたぞ。あいつは。やって。どこ行くの？ボルト。スローボルト。あと待って何これ、振り逃げとかあるんだ。あんま見たことないね。危ないすっごい反応早いんだけど。見ました今。ありえないぐらい反応早かった。おもろすぎるボルト。あぶねこいつ腹立つな。これはもうピッチャーライナーしかないですね。あピッチャーライナーと思いきやものすごいしょぼい頃。ここはちょっとマジで言うと OK ナイバッチ。うま普通にうまい。危ない。え、今セーフって言わなかった？今セーフって言ったよね。普通にいいバッティングなんだよな。セーフって言ったよね、やっぱ。うん、セーフだもん、普通に。マジかよ、誤信ね、誤信。取れないかい。